3年間カッパの国へ行ってた。はは？気づかなかったのか。作り話はダメ。ああ、作り話はルール違反だ。本当のことを言いなよ。そうよ、本当のことを言って。カッパの国へ行った。僕は3年前カッパに会って、そのカッパについてカッパの国行ってきてんね。もうよしなさい。今日はどうかしてるわ。どんどん良くなってきたと思ってたのに。え、良くなってきた？毎日同じことを繰り返し続けることが。そうだよ、毎日同じことを繰り返すことが大事なことなんだ。本当はいつもと同じだったんだろ。ただみんなを驚かそうと思って。僕は3年間カッパの国にいたんだ。グワグワガガガガ。何を言ってるの？カッパの言葉だ。グワグワガガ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 ガ。いいかげんにしろ。原作はテキストとして使ったので、中身は相当違います。芥川の言葉を使って、そして芥川の頭の中っていうものを覗き見るかのような、風に作ったので、登場人物の数も限られているので、一人の役にいくつかの役を重ね合わせたり、違う方向に向かせたりとかっていうことはしているので、まあ、原作丸ごとやってるわけではなく、芥川の、まあ、頭の中にあったカッパっていうものを描き出そうということに、まあ注力したという感じですね。ケツァバフカアップしてけ。何を言ってるんだ。さあ、前に来た人間みたいにまずは言葉を教えないとですね。バフカケツァさん、なぜ地下に？安全だからだ。地上は危険？危険だろ。そうなのか。地下とか深海の方が安全だ。ただ人間が住みにくいだけだ。そうかもしれませんね。人間だけだ。環境を自分たちに合わせようとするのはそれで失敗してる。人間は遅れてる。優等遺伝子と劣等遺伝子を掛け合わせると3対1で優等遺伝子が残る。つまり優等遺伝子が増える。優等、劣等という用語は人間の世界ではシェアを禁止です。カッパの子供は生まれたいか生まれたくないかを自分で決められる。え？だから生まれてきたカッパは自分の意思で生きることを選んだものだけだ。地上にはよく行くの？まあね、ここにいるといつメスに追いかけ回されるかわからないから、あいつらも地上までは追っかけてこない。23号を演じるというよりかは、今回芥川龍之介を演じるっていう形で役作りをしていきました。芥川龍之介最後の作品でもあるこのカッパっていうのはすごいいろんな思いが詰まってるんで、そこをもう本当に自分の中にちょっとずつ落とし込みながら、そうですね、本番まで来たっていう感じです。以前一緒に共演させていただいたコングさん、マック役のコングさんと、あとバック役の青木浩平くんと一緒に、ステージ上で歌ったり、青木はトランペット吹いてたり、なんかもうすごい、なんて言うんだろうな、カオスなんですけど、それがすごく僕的には大好きです。当たり前のカッパの生活くらい馬鹿げているものはない。親子、夫婦、兄弟などというのはことごとく互いに苦しめ合うことを唯一の楽しみにして暮らしている。特に家族制度というのは馬鹿げている。何を考えているんですか？カッパの生活というものですね。カッパの生活。カッパの生活を全うするためには、我々カッパ以外の何者かの力を信じることです。待ってました。おいしそう。俺は食い切れるかな。すごい匂いね。いただきます。
何？人間の国につながっている穴はどこにあるんだ？帰るの？そう思ってる。バックというカッパの役はですね、見た目は二十歳なんですけど、奇病を抱えていて、実は60歳という、周りのカッパにはそれをカミングアウトせず、自分の中に抱えながら生きていく悩みを打ち明けられないというか、そういうところを意識して演じさせていただきました。最後にはですね、織山演じる23号にそのことをカミングアウトするんですが、それまで抱えてきた悩みだったり、そういうのが晴れ晴れと人に伝えれるっていう喜びをさらにそこで演じれるように意識をしました。自分の奇病を織山が演じる23号に告白をするシーンの直前にトランペットを吹かせていただくんですけど、少し悲しくなってしまいがちなシーンなんですけど、あえて明るくポップな感じに曲を吹かせていただくことで、その流れの中に波ができると言いますか、そこで一気に明るくなる、そんなところがお気に入りのシーンです。年を取ったカッパというのは僕のことだ。カッパは生まれてくるかどうか胎児が決められるんだよね。僕も一応父親に尋ねられてから母親の体内を離れた。だから自分で生まれてくることを選んだんだ。出て行っても後悔しないように。大丈夫、僕は後悔などしない。また一からやり直しだな。どこで洗脳されたのか。何がカッパだよ。しばらくは人間の皮膚の匂いに並行しました。それだけでなく、僕はカッパばかり見ていたため、人間はいかにも気味の悪いものに見えました。1年ほど経った時、僕はまたカッパの国へ帰りたいと思いました。行きたいのではありません。帰りたい。Just stop that clock hanging on the wall.Wait for your time and step in the hole. Just stop that clock hanging on the wall. Wait for your time and step in the hole. When the sun had left, winter came.And the sky full could bring the clouds. Started losing hope, there's no way Never meant to cry from the day. Just stop that clock hanging on the wallWait for your time and step in the hole. Just stop that clock hanging on the wall. Wait for your time and step in the hole.